皆さん、じゃあ行きますんで、はい、じゃあ私ですね。それではワン、ツー、スリー、あ、間違えた。
ね、どうも70年代のこっちね、だからか俺65年だから速さはいいよね、これぐらいでね66年あんまり本当にやつなんだこれ、70年代とガッチャして尺が一緒だからね、同じ弾き方とかやばい、適当にやってみて、適当でいいと思う、適当でいいんですか、適当でいいんだよ、適当で、適当でいいか、キーちゃんもうちょっとリラックスやってないでしょ、もうみんなまともにやってないからじゃあ次だ、次これでいいと思う、またツーコラスだね、ツーコラス、ツーコラス、じゃあお願いします、
どうぞ、なんとか無事に行きました。これもなかなか、あの、弾き方違って大丈夫ですか。大丈夫ですか。あ、次が、ちょっと希望の一のバットマンだっけ。バットマンゼロ大丈夫、一人で喋ってろ。それで、じゃあお任せ、大丈夫。バットマン、初めてやんだよ、これ。俺も初めてやんだ。僕も初めて聞くんだよ。次回やったことあるの。あー、じゃあ新作初めて。これ、あの、止めるところはやる機会なかった。止めるところやめちゃダメです。ダメだ。やめ止める。石尾さんの手にくらいくらい。だんだん、はい、止まった。
タッとあとこでやめましたね。おまけがないよ、おまけが。おまけやめた。僕はもう、しんさんの手の動きを見て、それに合わせた。あ、そう、かも音がしたい。なに？ちょっと、すみません。ジロさん、その赤いタオル取ってくれ。あ、タオル。あ、目の中がもう、汗入っちゃって。まあいいよ、見に。まあいいよ、いいよ。しんさん、大丈夫？汗。ラッキョウのような汗かいちゃったのラッキョウ。なんでラッキョウかよ。ラッキョウかよ。言うよね、いっぱい汗かくとラッキョウのような汗かいちゃラッキョウが振り出されてる。いやー、もうやめな。やっとラッキョウ。よくわかんない。小山さんに言われるのか、山ちゃん。小山の方に言われるの。俺はもっと上の方だから、栃木でも。あ、そうそう。栃木。栃木の。ちょっと名村先生に引き下げますね。いやいや、もう言わないよ。2限から3限。はい、
ね、1個足りなかったよ。あ、そう、タメが効かないもんね。どうも、こんなに苦手ですってね。シキさん、大丈夫？あ、次ね、次、明星さんの星でいいんだよね。あ、ナムちゃん、テキテキやるんだな。やんの？え、なんか、テキテキだよな。あれ、リバーブ入ってるの？じゃあよろしくお願いします。
年を取るとね、あんまり暑さとか寒さとか感じない。水分が出ない。言われるよね。だからお前、ほら、なんだっけ、三浦さんとか、木本さんのやつ、風呂のやつ、ほら、やつだね。年寄りは熱いお湯でも感じないけど、自慢だとか言ってた。なんだっけ、あれだ。Thank you.
プレッシャーかけずすんでしょ。人のせいにしたいか。そんな手失敗するんだろうなと思って出番だよ。あっという間に一応取れる。そうですね。ハイボールとアッパー始めた。はい。ハイボールとアッパー。ハイボールとアッパー。今度ハイボール。よしよし。そうじゃなくても。あ、一番坂が見えなかったね。サム USA って書いてある。あ、それは次、あ、もしリクエストはあるじゃん、リクエストだな、うん、あれがあれば、あの、なんか、あ、だってどうぞ、これ、うん、あれがあれが今のは最速だね。シーマイナー何も、シーマイナーからデマイナーにハウス坂が覚えてないな。サム USA です。はい、いいです。どうしますか。あ、これ、あ、これ、あの、説明しておきますが、ティンパにはやりませんので、74年のバージョンで、あ、なんてのこれか。そんな余裕ないよね。余裕ないでしょ。三浦さんとやるときに。じゃあ、せめてジャンプはしますか。あ、ジャンプはこれないです。ジャンプは。いいか。
ですよ。